みんなの中の可能性マジで無限大だから、本当に無駄にしないでほしいです。人間本当にね、有限です。時間は限られてます。で、そして何かに挑戦しようとすると、だいたい9割の、友達がいなくなるって言われてます。そんなもんなの。ラッパーでもおるんだわ。仲間たちと稼ぐマネー言っとんだけど、いや、わかるよと思うんだけど、俺もそう思っとった。いつまでも、一緒にラップを志した仲間たちと一緒にやりたかった。無理なの。みんながみんな、今俺が話したような生き方できないの。でそれを気持ちを改めて、俺は絶対にこれやってやるってなった時に、なった姿についてこれないやついっぱいいんの。気にしちゃうからよ。絶対に。で、縁があったら、また離れたやつもまた出会うから。出会わないやつはもう縁がないの。どんどんいい人に出会うから。みんなの中の可能性マジで無限大だから、本当に無駄にしないでほしいです。